第二次世界大戦終結後、世界は東西に二分された。冷戦と呼ばれる時代の幕開けである。ソ連領空に近づきます。降下20分前。機内減圧開始。装備チェック。アームメインパラシュート。よし、準備はいいか。高気圧依然として目標地域に停滞中。キャム OK。 いいぞ、視界は良好だ。雨気を消せ。酸素ホースを機体のコネクターに接続。マスク装着せよ。あの男素人か。リリースポイントに接近中。降下10分前。おい、聞こえたか。雨気を消してマスクを装着しろ。機内の減圧完了。酸素供給状態確認。降下6分前。後部ハッチ開きます。日の出です。外気温度摂氏マイナス46度。降下2分前。スタンドアップ。時速130マイルで落下する。風速冷却での凍傷に注意しろ。降下1分前。後部に移動せよ。ベイルアウトボトル頼む。これが記録に残る世界初のヘイロー効果になる。降下10秒前。スタンバイ。すべて正常。オールグリーン。降下準備。カウント5、4、3、2、1。鳥になってこい。高温を見ます。ジャック、よく聞いてくれ。ついに CIA 長官からバーチャスミッションの許可が出た。バーチャルミッション？我々フォックス部隊の存在意義をかけたバーチャスミッションだ。これが成功すれば正式に部隊として編成される。低粛なミッション？忠誠を誓う儀式みたいなもんだな。気を抜くんじゃない。あくまでも実践だ。分かってる。で、その記念すべきミッションの内容は？約2年前、ソ連のある科学者が西側への亡命を申し出た。我々のモールを通じてな。ニコライ・ステパノビッチ・ソコロフ。ソ連の兵器開発を担当する秘密設計局の一つ、OKB754 の局長であり、東側の兵器開発における第一人者だ。ソコロフというと、あのロケット開発で有名な？そう、そのソコロフだ。1961年4月12日、
ソ連は人類初の有人宇宙飛行に成功した。地球は青かった。だが神はいなかった。ああ、そのガガーリン少佐を宇宙へ送り届けたのが A1 ロケット、通称ボストークロケットだ。ソコロフはそこで使用されたマルチエンジンクラスターの完成に最も功績のあった人物とされている。有人宇宙飛行の成功後、ソコロフはロケット開発を離れ、新設された秘密設計局の局長へ就任した。一技師が設計局の局長に。大した出世じゃないか。なぜ亡命を？自分が設計開発したものが恐ろしくなったらしい。恐ろしくなった。良心の呵責というやつだ。そのために国も家族も捨てオーバーザフェンスを。いや、家族も西側で保護するというのが彼の出した条件だった。我々はモールを使って家族を先に脱出させ、間を置かずソコロフ本人にもベルリンの壁を越えさせることに成功した。その亡命作戦の指揮を取ったのがこの私だった。まだ東側の警備が薄かった頃だ。それでソコロフの身柄は保護したが、体力の消耗が著しく西ベルリンの病院に入院させた。ソ連の設計局から600マイル以上、2週間かかってベルリンまでたどり着いたらしい。まともに口が聞けるような状態ではなかった。そのわずか1週間後だ、あの一大事件が起こったのは。キューバ危機か。1962年10月16日、キューバにソ連の中距離弾道弾が配備されつつあるという情報がケネディ大統領のもとへ届けられた。大統領はソ連へミサイルの解体・撤去を要求し、同時に新たなミサイルの搬入を阻止するため海上封鎖を実行すると宣言した。だがソ連はそれには応じず、第二戦備体制を指令。ミサイルを積んだソ連輸送船団も依然キューバを目指し続けた。米ソ両国は全面核戦争への臨戦態勢に突入。一触即発の睨み合いの中、国連緊急安保理事会や非公式の接触を通じた必死の交渉が行われた。そしてついに10月28日、ソ連はキューバからのミサイル撤去に同意。世界は全面核戦争の危機を脱した。だがソ連がミサイルを引き上げた裏にはある取引があったんだ。アメリカもトルコから IRBM を撤去するという話か。いや、トルコに配備されていたジュピター型 IRBM は旧式で、いずれにせよ撤去される予定だった。米ソ双方にとって戦略的な意味合いはない。トルコの件は偽装だ。業界の同業者たちへ流すカバーストーリーだったんだよ。では本当の条件とは？ソコロフだ。西側に亡命したソコロフの変装だ。ソ連のキューバ撤退はソコロフ一人を手に入れることと引き換えだった。そうだ。彼は一体何を設計していたんだ？その時の我々には何もわからなかった。タイムリミットは迫っていた。ソコロフという一人の博士か、全面核戦争か、選択の余地はなかった。ケネディ大統領はフルシチョフの要求を飲んだ。翌日、私はソコロフを病院から出し、東側の局員に引き渡した。ソコロフは助けてくれと叫び続けていた。見えなくなるまで。そして1ヶ月前、我々のモールから再び情報が入った。ソコロフについてか？ソコロフは設計局へ連れ戻され、KGB の監視下で例の兵器の開発を続けさせられているらしい。しかもそれは完成直前ということだ。で、その兵器とは宇宙ロケットに関係するものか？いや、ミサイルの方だ。どちらも同じ技術だ。そうだな。とにかく詳細は分からんが、特殊な核兵器の一種らしい。この半年、ソ連のセミパラチンスクで頻繁に核実験が繰り返されている。この兵器に関係すると？フルシチョフがキューバからの撤退を受けてまで取り返したかった極秘兵器だ。その設計局に今もソコロフがいる？いや、情報によるとその西3マイルにあるツェリノヤルスク、処女地のある絶壁という山の中だ。処女地のある絶壁。バーチャスミッションにふさわしいな。最近そこに移されたらしい。どうして？兵器の野外実験演習らしい。だが奪還には好都合だ。もし設計局内であったなら今回の任務は立案されなかったろう。最後のチャンスだ。ソコロフもそれで連絡を取ってきたに違いない。